はい。皆さん、こんにちは。拓也でございます。いかがお過ごしでしょうか。今回の動画からですね、いよいよ2022年のホリデー企画でございます。で、今回の第1弾は、サンクスギビングデーのメイシーズのパレードの様子をお届けいたします。パレードはですね、77丁目から始まりまして、ずーっと南に下り、そして6番街を通って34丁目のメイシーズまで進んでいきます。それではですね、今回のパレードの様子、最後までぜひお楽しみいただければと思います。